鳩山総理とオバマ大統領の会談は9月のニューヨークに続いて2回目でおよそ1時間半行われます。会談では核軍縮や地球温暖化問題、アフガニスタンへの支援策などで連携を深めていくことで合意します。ただ懸案の普天間基地の移設問題は来週早々にも閣僚レベルの協議を始める見通しで、日米両政府は今回の首脳会談で主要議題にしないとしています。